タンク見えんねや。燃料タンク見えんねや。でも今あれ半分減ってる。結構入んじゃない。7分は必ず。今大概5分で終わりやん。右側これでこの辺で助けて。パカーってこうね。7分飛ばしてまだ飛ばしてるし大丈夫なんかな。7分越した。まあスタートからこっち測っとった。あ、そうですね。調子タービンですか。タビン。初めて見ました。すごいな、いい音しますね。明日なんかやんの？え？明日なんかやんの？なんかでも飛ばせない。今もうこっちが飛ばせない。まあね。明日こう行く。そう。だからどっちかやったら。